せーの。姫島さんのコスプレ衣装の作り方、始まるよ。こんにちは、コスプレイヤーの逆だよ。今回は鬼滅の刃に登場する姫島さんの今着ている衣装一式を作ってみました。これちょっと見えないですけどね、ちゃんと滅の文字も入ってます。それでは早速みんなで作りましょう。まず型紙を作ります。一から作るのは手間がかかるので、以前作ったこの衣装の型紙を流用します。できたものがこれです。皆さんは市販の型紙とかをベースにするといいと思います。布の上に待ち針で型紙を留めて切り出していきます。今回使っている布はキャラ布というオンライン生地店様からご提供いただきました。ありがとうございました。というわけでハサミで切り出していきます。一通りのパーツを切りました。両面チャコペーパーで縫い目をマーキングしていきます。こういった裁縫用紙はすべて手芸店で買うことができます。こんな感じに縫い目がマーキングされました。合皮から滅の文字を切り抜いていきます。まず型紙を使ってマーキングします。それを元にカッターナイフで1パーツずつ切り出していきます。一通り切りました。背中の生地に型紙をあてがって裁縫上手という布用のボンドで接着していきます。生地の側と合皮の側両方に塗って貼り合わせを行っていきます。そして熱を加えると完全にくっつきますので、当て布をしてアイロンをがっしりとかけていきます。というわけで接着しました。裏地が必要なので白い生地を切り出しました。待ち針で表の生地と合わせます。合わせたらミシンで縫っていきます。ちなみに裁縫はかなり我流なので変なことをしている部分もあるかもしれませんがご容赦ください。というわけで裏地を付け終わりました。このように反対側は白です。パーツを縫い合わせていきます。まずは両肩を縫います。待ち針で縫い目を合わせていきます。そしてミシンで縫います。続けて袖を縫います。これも待ち針で合わせます。そして縫います。基本的にこの作業の繰り返しとなります。現状こんな感じです。今めくっている脇の部分を今度は縫います。これまで同様にミシンでガッと縫います。袖の裾を折り返してアイロンで折り目をつけておきます。待ち針を打ったらミシンにかけて縫っていきます。襟にバイアステープと呼ばれる縁取りを縫っていきます。縁取りできました。首へと縫い合わせます。ボタンを縫います。これは手縫いで縫い付けていきます。ボタンを通すためのボタンホールを作ります。ほつれないように処理したら刃物で穴を開けます。ボタンを通します。これで上着は完成となります。というわけでこんな感じに仕上がりました。前はボタンで開くようになっております。後ろには滅の文字がしっかりと目立っててかっこいいですね。逆ヨガ他の鬼滅の動画もいろいろありますのでよかったら見ていってくださいね。柱の日輪刀すべてあります。もちろん姫島さんの日輪刀もありますよ。ズボンを作ります。切り出しと縫い目をつけるのは先ほどと同じなので省略します。袴のようになっているので折り目をアイロンでつけていきます。一つずつ丁寧にがっしりと折り目をつけます。折り目がなくならないように折り目を固定するスプレーをかけてアイロンをかけていきます。折り目をつける作業が一通り終わりました。これを縫い合わせていきます。ミシンで縫います。というわけで現状このような感じになってます。裾を作ります。裾はファスナー開きにしたいのでファスナーを待ち針で打っておきます。そしてファスナーを縫い上げてしまいます。ファスナーを付け終わりました。ズボン本体へ裾を縫い付けたらこれでズボンは完成です。このズボンですがベルトループが白なのはなんか変じゃないかと思うかもしれないですけどこれで合ってます。
アニメとか単行本で見てみてください。羽織を縫っていきます。生阿弥陀仏の文字をアイロンプリントで再現します。パソコンから印刷します。アイロンプリントは電気屋さんのパソコンコーナーにあります。印刷したものをハサミで切り抜いていきます。切ったものを布の上に置いて、アイロンで熱を加えることで転写されます。剥がすときはドキドキです。ガンガン剥がしていきます。そして生地の方へと縫い付けていきます。現状、こんな感じです。それらを縫い合わせると、こんな感じになります。白い襟を縫い付けていきます。ここにも南無阿弥陀仏の文字をアイロンプリントしていきます。これにて羽織の完成です。というわけでこちらの羽織ですが、南無阿弥陀仏の文字が綺麗に生えてていいですね。アイロンプリントは応用次第でいろんなことに使えそうですね。逆ヨガ。Twitter やサブチャンネルも見てね。まずは首の大きい数珠を作ります。100均で買ってきたピンポン玉に、まずは目打ちで穴を開けていきます。デザインナイフで穴をさらに広げていきます。デザインナイフはホームセンターで売ってます。別にカッターとかでも構いません。そのままだと塗装が乗らないので、240番の紙やすりをかけて表面を荒らしていきます。さらに、プラスチックプライマーというプラスチック用の下地材を塗り付けておきます。ここまで来たらようやく本塗装です。まずは真っ黒にスプレーで塗ります。そしてプラモデル用塗料のミスターカラーで赤を塗ります。ミスターカラーはおもちゃ屋さんの模型売り場で売ってます。プラスチックプライマーやラッカースプレーはホームセンターで買いました。穴に紐を通していきます。ダイレクトに紐を通そうとしてもうまく通らないので、紐の先端に針金を瞬間接着剤でくっつけたものを通してます。一通り通し終わったら、紐の端に取り付け用の金具を結んでおきます。金具はいらないキーホルダーがないかから外したものだったと思います。100均で安いのを買ってくるといいと思います。手に持っている方の数珠を作ります。普通の数珠だと長さが短いので、まず100均で3つほど数珠を買ってきました。一度ばらしてしまいます。タコ糸を通していきます。タコ糸がそのままだとこれも通りにくいので、タコ糸の先を瞬間接着剤で固めて通しやすくしてやってます。たくさんあるので、念仏でも唱えながら気長にやってみてください。南無阿弥陀仏、南無阿弥陀仏。端まで来たら結んで完成となります。というわけで一通り完成しました。制作時間は30時間。材料費の目安は4000円となっております。質問があればコメントでお気軽にどうぞ。というわけで姫沢さんの衣装完成したので、もしよければ合わせとかぜひガンガン誘ってやってくださいね。僕は三重県に住んでますので、東海地区とか関西あたりでしたらサクッといけますよ。お待ちしております。やっぱりコスプレはみんなでやってこそですよね。タクコスだけじゃ寂しいよー。よろしければチャンネル登録お願いいたします。それでは皆さんご視聴ありがとうございました。またねー。次の動画でお会いしましょう。